はい、皆様お待たせいたしました。ただいまよりギャラリーツアーを始めたいと思います。で、私はこの展覧会、新しいエコロジーとアートの展覧会の総監修というか、アーティスティックディレクターをいたしました本学の教授の長谷川と申します。で、この展覧会は数人の方とコーキュレーション、つまり共同企画をいたしておりまして、で、哲学者とか人類学者とか、そういう学生で修士の終わって研究者になったものを含んでいます。で、そういう意味で、芸大の本当に多くの先生たちにも参加いただいているんですけれども、ここの、ある意味で芸大周辺のエコロジーを生かしながら展覧会をどうやって作れないかということで、そこを発想しながら1回こう29人にわたる大きな展覧会なんですけれども、デザインとか建築とかでコンテンポラリーアートとかいろいろなものを含んでいる ある意味で総合的な展覧会になっています。で、これは一人の人間が中心になったコンセプトを作るというよりは、テーマの、その新しいエコロジーとアートという、今の私たちが直面しているそのエコロジー下で芸術が何ができるかということを一緒に考えようというタイプの展覧会です。ですので、それぞれの方たちが自分のこうこのテーマに対してこういうものを出したらいいんじゃないかということで新作を作ってくださったり提案してくださったりすることがたくさんあります。で、そういう意味では私はある意味で統括する立場でいるだけで、どちらかというと皆さんの中から自動的に上がってきた非常に創発的な展覧会だと思っていただければいいと思います。で、では新しいエコロジーは何でしょうといったときに、皆さんやっぱりエコロジーというとどうしても今の環境問題ということで SDGs とかもやっぱりその問題を非常に言っていて、で、合わせてサステナビリティというのがあたかも私たちがどうやってサステナブルに生きていくかだけを語っているような、そういう感じもあると思います。で、今私が申し上げている新しいというのは、私たちが直面している今の現状のことを言っています。つまり大きなところではエコロジーという言葉は本当にそのいわゆる自然環境、そして社会環境で、私たちの人間の心理で、そして情報環境という大きな4つの環境ということに分けられると思います。で、それを含み込んでいます。で、例えば何が起こったかというと、もちろん自然環境ではいろんな意味で本当に自然が本当に汚染であるとか温暖化で大変なことになっている。では社会というのを分断されていて、いろんな紛争があちこちで起こっている、誰も制御できなくなっている。で、人間の心理はというと、インターネットとか、それと知らない世代と、それと別の世代の間で大きなまた亀裂が起こっているということも あるかもしれません。で、もう一つはやはり情報、私たちの周りに本当に見えないネットワークが取り巻かれていて、で、ある意味で最後に見ていただきますメタバースといったような、今まで仮想空間と割とこう特別扱いして呼んでいたものがすごい身近になってきたりいたりします。そういう世界に私たちは生きている。で、その中でどのようによりコービーイングで生きていけるかという可能性も含めて、それぞれのアーティストがそれぞれのテーマで、回答ではないんですけれども、ご自分たちの考えを示す、それがこの展覧会です。ですので、たくさんある中でいろんなものをこう引っ張っていってくださったらいいと思うんですけど、全部本当に理解しようということではなくて、ご自分が気にかかられたもの、それを持って帰っていただいて見ていただけたらと思っています。で、ちょっと前置き長くなりましたけれども、今日はゲストに本展の出品作家である畑野長美さんを呼びしています。長美さん、よろしく。あ、マイクの、はい、畑野長美さんと申します。よろしくお願いします。で、長見さんのちょっと今せっかくファッション界から来ていただいているので、長見さんの方が、エコロジーってことってどういうふうに考えてらっしゃるか、ちょっと一言コメントをいただきたいと思います。そうですね、はい、ファッション業界流行に敏感ということもあって、今の SDGs のお話にあったような内容っていうのは今これから行くために喫緊のテーマとして掲げる部分多いんですけど、じゃあ本質的にどれだけ必要なものかっていうのを共通して理解できているかというのがまだまだ大きな課題があって、後ほど多分お話し込むことになると思うんですけど、持続可能性がじゃあ1万年なのか10年なのか、どういうスケールで人間の未来像を見ていくかっていうことで大きく変わるんじゃないかなっていうのを、いろいろな取り組みを見ながら考えているところです。
はい、やっぱりファッション界ではファッションショーをすごく簡単にして映像化したりとか、あるいはその、素材ですね、なるべく無駄な断裁をしないようにといった動きがあると思うんですよ。それについて永見さんはどういう取り組みをされてますか？そうですね。ちょうどコロナに入る少し前からデジタルでのファッション表現というのは進めていまして、建築などと違ってやはり布は体の向きに呼応して複雑に傾くというのがあるので、コンピューターの処理がすごく大変なんですね。ようやく今の水準のコンピューター処理、能力で、服飾の 3D シミュレーションが可能になってきて、本当にこれから2020年以降、続々とそのファッション表現というのは広がっていくのか、デジタル世界でというふうに思っています。はい、ありがとうございます。では、展覧会の構成で一番最初にまず皆さんに見ていただきたい作品があちらなんですけれども、ちょっと狭いので、ちょっとパパパッとあちらで移動していただいていいですか？あ、ちょっと消えちゃってるんですけど、あ、はい、じゃあ、これからだ、これからか。で、皆さんちょっと狭いんですけれども、これはビデオのドキュメントです。で、本当はインスタレーションを坂本龍一さんと一緒にしたかったんですけど、ちょっと場所と予算の関係で今回はドキュメントだけをお見せすることになりました。で、これは「フォレストシンフォニー」という作品で、こういうスピーカーとそれからいろんな電位を表す、つまり電気の、状況ですね、それを表すデータがこうやって出ているディスプレイからなっています。で、フォレストシンフォニーという意味は、植物、特に木は生体電位というのを持ってるんですね。生きてるとそこが発する電気が変わってくる。で、それをセンサーで調べまして、そのセンサーで電位の変化を植物が発する声として、音に変換して、で、そこで複数の世界各国にある木のものを集めて、で、それでシンフォニーを作られたということは今回の坂本さんの作品です。で、これはプロセスを全部これで見ていただくことができますので、ぜひ後できちんと見ていただきたいと思うんですけれども、そういう意味で実は音がちょっと小さいんですけど、音も聞いていただいて、で、この作品のその生体電位を使うというのは、類似の作品が別のフローレンスの科学者の、マークード先生の作品でも使われています。そこでまた後でご説明をしたいと思います。木の声を聞くというところから始まります。で、全ての作品をちょっとご案内できないので、選んでいきますね。で、皆さん、これはアニメーションの作品なんですけれど、これを見ていただくのはかなり根気がいるんですが、この展覧会かなり長いビデオがありまして、ゆっくり時間を使っていただけたらと思っていて、ちょっと皆さんにはお時間ない方にはご迷惑なんですけれども、マリーナ・ザルコーというアーティストです。で、彼女は今ニューヨーク在住でリサーチをベースとしています。で、これは「メゾコスモ」というタイトルがついていまして、アニメーションなんで、ちょっとなんかまたアニメーションなんですけれども、ここに防護服を着た人がわさわさしてますね、これ黄色い。で、このちょっといきなり冬景色みたいな感じになってますね。で、これはメゾコスモというのは、生態環境学者が一定の場所を切り取って、その場所の本当に1年間の変化を観察するための単位なんです。で、それをメゾコスモと言います。その断片ですね。で、その断片を今回彼女がリサーチに行ったテキサス州のウィンクという町があるんですけれども、向こうにすごい工場みたいなのが見えて、こう炭鉄から煙が出てますね、赤い炎が出てます。で、そういう意味で石油精製をやってる小さい町です。で、これは石油精製の石油の採掘の途中で陥没してしまった一つの穴みたいなもの、そこに水とかちょっとオイルが溜まっている状態です。で、これは基本的に1年間の様子のシミュレーションです。だから春夏秋冬が全部入っていて、それを142時間に収まるようにアルゴリズムで組まれています。つまり、ここの中にある動物、そしてこういう紙が落ちたりとか、調査してる人間とか、例えば月とか星とか後ろの煙とか、そういうものが全て同等に扱われています。つまりアルゴリズムですから、それらに特定の特定のこう注目をすることなく、全てが同じように全部扱われています。
ですので全てが主人公になっていく、そういうふうなものとして見ていただけますか。で実際にこれはだからその142時間のアルゴリズムになったものをさらに40分に圧縮したバージョンです。ですので、まあ、40分ぐらいちょっとできるを見ていただきたいんですけど、この1年という流れでこのちっちゃい生態系に一体何が起こっていくのかということを見ていただくことができます。つまり新しいエコロジーというのは私たちの環境に対する新しい見方とか新しい態度とか新しい捉え方を指すものだと思っていただけたらと思います。つまり環境自体が新しいとは私たちにとって今までなかった、じゃあなかったことに対して自分たちはどういうふうなあの見方を新しく提案していけばいいのか、そういう意味での新しさですね。はい、では次参ります。で次はあの本当にまあ有名なあの河内凜子さんで、非常にあの河内凜子さんはもともとそのまあ商業写真 の, あの写真家から始まられて、まあご自分の独特のこうスタイルを作られた方なんですけれども、あの河内さんの特徴は非常に日常の小さなもの、小さきものということを扱われて、それがあの非常にまあある意味でその精神的な崇高な永遠に続いていく扉のように見える、あのそういうあの作品ディグニティを持たせるというところが河内さんの魅力だと思います。でまあ、そういう意味で非常に美しい演出された写真をたくさんご存知 の, あの永見さんにちょっと会社の写真についてのお考えをあのお聞きしたいと思います。そうですね、あのおっしゃるとおりまさにあの崇高な一瞬というのを永遠に閉じ込めたような作品に見えたと思うんですけれども、あの、まあ、俗に言うファッション写真と違う部分みたいな切り口で言うと、やはりファッション写真は人間が主体になって、その人間性というものを どれだけ得意というか、どれだけ多様な人間性というのをあの表現できるかというところが一つの物差しになるかなと思うんですけれども、河内さんの今回あの出品されている作品を拝見すると、まあ、なんていうんだろう、逆にその人間の内側というよりは、あの人間よりより遠くの、人間のより遠い存在から、人間をどう学ばせるかっていうような視点から取られているのかなという対比が言えるかなと思いました。はい、まあ、あの安易に神の目と言ってしまってはそうあの安易なんですけれども、さっきその永遠とか崇高というのはより人間を超えたものの視点で見るっていう、もちろん彼氏は人間なのであのそれを超えるということが一つの志でしかないと思うんですけれども、そういうスケールを感じさせる写真だと思います。でここの、まあ、ちょっと哲学的なテキストが書いてあります。これは今回そのあのキュレーターの一人であるあの京都大学 の, あの環境哲学をやってらっしゃるあの篠原正孝先生があの河内さんとコラボレーションされて、でこれもお二人で選ばれたものです。だからそのテキスト、あの彼女の作品から感じることのできるテキストをここに書いておられます。そういう意味で哲学者とそれからアーティストのコラボレーションということができると思います。で皆さんに、まあ、一つの作品についてあえてご説明しますと、あのこの作品あの子供が二人遊んでいて上から光が差しています。これはパンデミックの最中、一歩家から出られない時にあの内側のお庭で遊ぶ河内さんのお子さんとそのお友達です、近所の。でそれが、まあ、どういうふうにあのこの一瞬を捉えるかということで、パンデミックの最中の非常に身近なものがこの光の下でまさに別の世界の中に溶け込んでいるように見えます。ですので、まあ、これはあのガーディアン誌の中のコロナの値で作られたベスト写真トップ10の中に選ばれました。まあ、そういう意味であの非常にこうあの強いあの静かな訴求力を持ったアーティストということができると思います。であとで篠原先生のテキストもゆっくり見ていただければと思います。ここに篠原さんがお書きになったテキストが乗っかっていますので、あのそれも合わせてご覧ください。では次参ります。まあ、ここにちょっと間を塗ってあの不思議な彫刻があるんですけれども、これは東大学の建築家の教授 の, あの実行委員の一人でもあるあの小谷元彦先生の作品です。で小谷さんは、まあ、本当に木彫の彫刻っていうことに関してはあの天才的な技を持ってらして、現代作家としても素晴らしい活躍をされてますが、今回は非常に奇妙な、皆さんヤツメウナギというあの巨大なあの発光する電球ウナギってご存知ですね。であまり 見られたり触ったりしたことないと思うんですけれども、その電球ウナギというのが今まさにこうあの板前さんの手であの裂かれようとしています。この一瞬です。であの電球なぎというのは、まあ、電気というのはかなりなんですけれども、ここをちょっとよく見ていただくとテーブルにあのある機械が埋め込まれています。
で若い方はちょっとお分かりにならないかもしれません。これ心臓のペースメーカーなんですね。で、あの小谷さんが一度まあちょっと心臓の病気をされた時に、やはりそのペースメーカーの有無のことを非常に意識された。でその時に自分の身体が生体発電をしている場合に、そのペースメーカーということは永遠に動き続けるという一つのイメージを持たれたということです。つまり代替エネルギーというのを出す時に、あまり皆さん生体エネルギーのことを話さないんですけれども、そういうことも含めて、あの意味でアイオニカルにユーモラスにあのアテンションするような作品に、あの目標で作られたという作品です。でこの手だけが出てるのはすごいなと思うんですけれども、さすが東京芸大彫刻家という感じがよく出ていますね。で次は長坂さんの作品です。でこれはあの長坂さん非常に旅をしながらいろいろなものをこう調査されて、そこであの今回発表していた作品が、その架空の島でも実際に限りなく現実にある島を調査して作られたものです。つまりある島が破産してしまったと。で破産してしまってどこも面倒を見てくれなくなる。でそうなった時に住民は今自分のところに何があるかを考え始めるという、そういうストーリーです。で例えばあの昔、入れてきたそういう、あのスイートポテトとか、こういうそのもう誰もいなくなってしまったホテルで経営者が全部行ってしまったあの捨てられたホテルとか、それをどうしよう。であの電気も来なくなっちゃったので、じゃあもともとあった火山をどうやってあの電源のエネルギーを供給するのを使ったらいいのか、そういう住民たちが一斉に話し始めて、自分たちがどうやって別の方法で島のリソースを使って生きられるかという話を一斉にし始めたという物語です。で例えばあの永見さんの方にさっきお尋ねしたのは、こういう状況に永見さんになられた時にデザイナーって何を提案されますかってことをちょっとお尋ねしてたんですけど、いかがですか。そうですね、あ、ちょっと音が大きい。そうですね、難しいな、はい、ちょっと切り口変えても大丈夫ですか。大丈夫です、はい、あの解説文にあって印象的だったのが、あのここに解説がありますよ、皆さん戻ってください。多分ここ英語で、はい、あの島民の声という仮想のナレーションが流れています。それが全部翻訳になってますので、ぜひ見てください。はい、どうぞ。はい、島の中で文明的な部分一からやり直す中で、あの一定水準に文明が進む と、島の外のとの関係性っていうのが改めて明るみになるっていうお話があるんですけども、その中で、島のこの島離島と本島の関係性に少し差別的な関係性があるっていうのが明るみになるっていう話があるんですけど、一つの閉じた生態系っていうのが完結された後も、あのどんどんその知的レベルが上がっていく中で、徐々にそこになんていうかパイプラインみたいなのが通ってしまって、また大きな生態系っていうのを目指さなきゃいけないんだっていう話がすごく、あのなんというか、ファッションもそうやって無限に広がっていっている世界だったりするので印象に残りました。はい、あの私たちはあの小さいところでそのマイクロコスモス、ちっちゃいコミュニティにいろんな工夫をして、今ある意味で自治区のようなことを作っていくというのがあると思います。でそこでせっかくできた新しいそのエコシステムが他のものとつながっていくときに変化させられたり薄められたり、あの妥協して合わなきゃいけなくなる、そういう問題もあると思います。だからそういう意味でその自治区だけはサステナブルを獲得しても、他のものの関係でどうやってそれを調整していけばいいのかという問題もあると思います。あの長坂さんのご指摘、長見さんのご指摘ありがとうございました。では参ります。でさっきこの展覧会は建築家の方もお招きしているという話をしたんですけれども、これは皆さんよくご存知 の石上純也さんです。石上さんは非常にユニークなアート的な彫刻的な建築を作られるので有名なんですけれども、石上さんの考えは建築家はランドスケープも一緒に作るということは石上さんの一つの考えです。どうぞもっとお近くに寄ってみてください。でこれはあの家とレストランという非常にシンプルなあのテーマというかあのプロジェクトなんですけれども、山口県で、施主の方がレストランを作ってくださいと。でも従来にあるようなものではないもので、である意味で太古の環境とかそういう記憶と結びつくような、でそして自分たちの住居になるようなのを作ってくださいというリクエストがあったそうです。であの石上さんは、エコロジーのことを非常に考えられて、新しい風景を作るために地下を掘って、でそこに地下にセメントを入れ込んで、そしてこういうふうなあの不思議なこう洞窟あの住宅みたいなのが作られました。
だからこれ全てそのアンダーグラウンドで起こっていることですね。でご存知のように皆さん地下は非常に気温が安定しているということはご存知だと思います。まあ、そういう意味でこれが実際にもうオープンしてレストランになっているので、関心のある方はぜひ行っていただければと思いますけれども、やっぱり面白いのは実際に作るプロセスが、まあ、こんな感じで作りまして、でこういうアルゴリで、このここを見ていただくと実にいろんな形というものがこの洞窟の形の中にあるというのを見て取っていただけると思います。ですのでほとんどこの彫刻というか実際の風景を自分で作っていくかのようなプロセスを経て、この有機的な形が成り立ってます。でじゃあこの地下で本当に水とか電気とかどうしてるんだろうという疑問を持たれると思いますが、それはあそこに図面がありますので、まあ、ちょっと見ていただけたらと思います。で永見さん、これはご覧になっていかがですか？いや本当に素晴らしいプロジェクトだと思います。そうですね、まあ、建築というとやはりこう自然と対比して地に抗って立ち上がるものっていうイメージが強くあるので、全く、まあ、その印象からかけ離れたものという印象で、まあ、本当にまさにこういった環境と溶け合いながらもう自立しているプロダクトっていうのが、まあ、ファッションでもできたら本当に素晴らしいっていうふうに感じました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。では次永見さんご自身の作品についてご説明していただきます。非常に面白い作品を今回お出しいただいていて、でご本人からご説明を受けるのは皆さんすごいラッキーだと思います。ではお願いいたします。今僕のモニターに映っているのが、このマスターデータになるんですけれども、AI の、敵対性ネットワーク、ガンという呼ばれる AI の、一種、が生成した、画像群になります。何を作っているかというと、AI に対して、最も鳥らしくというお題を、出しまして、インターネット上の、鳥にまつわる、画像をたくさん食べさせてですね、そこから最も鳥らしい画像を生成するというようなプロセスを、踏んでいます。鳥といってもテキストで想像されているだけなので、概念として理解しているわけではないんですね。なので、例えば鳥に似た犬とか、鳥が好きな人間とか鳥にまつわるテキストみたいな画像も、含まれていて、まあ、人間が、作り出した鳥というテキストから生まれる鳥の概念を改めて、抽象化したというような画像群になってます。でその中から、僕たち人間が恣意的に、鳥の画像を9枚ほど、セレクトして生態に落とし込んでいます。どれもオウムとかトキとかツバメとか、まあ、これは人間が、そう見出したという形で名前を付けているんですけれども、このセーターの特徴は、全て同じ6色の糸からできています。カラフルに見えるんですけど、全て素材となる糸が全く同じ、色で作られています。どういうことかというと、全てのセーターを糸にほぐしていくとですね、全く同じ 6色の糸しか残らないというような、組成になっています。言い換えれば、元となるマスターデータの方は何十万通りと鳥の種類があるんですけど、その何十万通りの、鳥を、同じ素材で、編み出せる。今は9枚しか現実には抽出されていないけど、その向こう側には何十万通りのセーターっていうのが作られる可能性があるというような立て付けになっています。まあ、先ほど の, 実際の服作りみたいなところで言うと、まあ、何十万トリックも6色しか使わないので、まあ、製造工程に関してはかなり負荷が少ないようなプロダクトの、制作ラインにもなっています。例えば具体的に今鳥の名前書いてありますけれども、はい、真ん中のその緑のとかはオウムになってますけど、はい、これはなぜオウムと付けられたんですか？わ、まあ、色がやはり特徴的だっていうのもあるんですけど、あとはまあそのテキストをしゃべる、言葉をしゃべるっていうのがあって、そこからその音声的なロックノイズみたいなものが、ちょっと想起されるなっていうところで、音を名付けております。
だから、オウムって言って、お題を与えて、AI が抽出したんではないんですよね。わけではないんですね。はい、あくまで、架空の鳥を生成してもらった。で、それを、永見さんたちが抽出したってことですね。はいはい、出てきたものを。はいはいはい、皆さん、何かご質問があったら、せっかく永見さんがいらっしゃるので、聞いてみてくださいますか。せっかくの機会ですから。はい、やっぱりこれはプリントではなくって、本当にその糸で編んであるっていうのはすごいなと思って、それが非常にこう、手仕事的なものと関わっているっていうのも興味深いと思いました。そうですね。まあ、ドット絵に近い表現なんですけども、プリントと違うのは、この糸自体がデータそのもの、データ形式そのものだっていうことなんですね。画像データからニットにコンバートされたデータっていうふうに捉えられるっていうのが面白くて、まあ、技術さえ持っていれば、このニットから設計図を抽出してまた複製することができるんですね。なるほど。まあ、その点はプリントとは全く違う、はい、として説明しています。だから AI が見た鳥という視点という概念、それで表す未知のバリエーションということと、それを私たちが身にまとうということで、新しいパターンやデザインということをちょっと考えさせてくれる作品だと思います。はい、では次参りますね。で、ここに2点作品がちょっと動物関係で、どうぞ座りたいで大丈夫ですよ。はい、あるんですけれども、どうぞ。はい、まず左側と右側で、左はアーティストの猪俣亜紀さん。猪俣亜紀さんはご存知の方も多いと思うんですけれども、動物の中で暮らすことによって、その動物のいろんな習性とか適性を自分で観察して探し出すっていうことをされています。で、例えばこれはビーバーなんですけれども、ビーバーにこの木をかじってもらって、こちらが実物大ですね。この木をかじってもらって、ビーバー君が作ったものを実際の彫刻家で3倍の大きさにしたものです。で、ここで、ではこの造形というものが、大きくして彫刻前とした時に、ある意味でこの芸大 の, 彫刻家の本当に先生の作品を置いてあるこの芸大美術館でご覧になった時に、これは本当に何のキャプションもなければ、これはすごい力作の彫刻かもしれないと思った方もいらっしゃると思います。つまりそこで誰が作者か、つまり芸術性とは何かという問いもあると思います。で、ビーバーが巨匠かもしれない。でも、ビーバーがこの木のやっぱり割れ方っていうのがあると思うので、その木そのものの性質もこの造形を出してくるのにコントリビュートしているという意味で、木とそれから作家である猪俣さんとビーバーの のコラボレーションということができるかもしれません。で、これを実際に作った方もそうなんですけど、そういう意味でいろんな動物を契機にして、動物の視点、動物の行為を通して、私たちの中に一つある、一つのもうある意味で思い込みとか概念を問うということはあると思います。で、例えばこれとか、本当にちょっと何かしらと思ってご覧、どうぞ近くでご覧ください。これ皆さんゴーストみたいに見えると思うんですけれども、南風馬という日本の原種の馬で、もうほとんど残っていない、ある意味で絶滅種に近い馬です。で、この南風馬というのの骨格標本が残っておりまして、そこから型を取って、ちょっと走る形に12個いろんな足の形を作って、で、それを骨幹、氷を水をつけて、水を流して骨幹の外に出しておいたんですね、十和田ので。真冬ですので、それがこのような形で凍って作られたわけです。多分上下違う違えてやってらっしゃると思うんですけど、で、それがこの本当にかつて走っていた雪原をもう一度走るといったような再生を行うという感じなんです。で、これは12枚、作ってまして、ギャロップしているような形に作ってあります。で、アニメーションでもともと作られたものを1点を選んでいます。ですので、そのいなくなって絶滅したものを蘇らせる、もう 実際に蘇らせることができないということの、ある意味で絶望的な距離ということを、このゴーストを使うことによって猪俣さんは表してらっしゃると思います。
ですので、ここに南文馬のゴーストを再来させる、召喚するということを通して、皆さんかつてはこういう馬がいた、こういう骨格の馬がいたということを、覚えていていただきたいということはあると思います。だから私が先ほど芸術の力でということを申し上げたと思うんですけど、こういうことをじゃあ絶滅してますから大変ですって言って、絶滅しますから皆さん守ってくださいって言って募金箱とかあるであれ情報が来ますよね。でも私たちの心はどうしていいのかわからないです。でもこれを見ると、私たちの中でもう二度と見れないということがこの形になって現れてくる、そのことの強さというのはあると思います。人を動かすというのはそういうことなん、そういうことなんではないかと思います。もちろんデータとか写真というのも、もちろん動きますけれども、それだけでは私たちの心はもうなかなか動きにくい。だからそういうところに芸術の世界というのがあるのではないかと思います。でもう一つこれなんですけれども、公園バンバーレンというそのスペキュラティブデザイン、ある意味でちょっと現状のデザインを批評するような形のデザインということをやっている RCA で勉強した人たちです、ロンドンの。で彼らは、ライフサポートという、つまりは具体的な実際に使えるデザインを提案するのではなくって、これからこういう考え方でやったらいいんじゃないかという一つのデザインの方向性を示す、それがスペキュラティブデザインの一つの特徴でもあるんですけれども、そういうプロポーザルをする人たちです。これはここにこういう機材をつけている、で肺が弱くて呼吸の機械に欠陥のある女性で、この女性がこのレース用の犬ですね、これはレース用の犬は引退するときに屠殺されてしまいます。でそれをどうやって生きながらさせるかということを考えたときに、その強靭な呼吸機能があります。その彼の強靭な呼吸機能をどうやってつなげられるかということで、このハーネスを通して彼女の呼吸を助けるという一つのそういう想定ができないかという、そういう提案です。でこれはメディカルに実現しているわけではないんですけれども、つまりはそういうふうなことを提案していくことによって、いろいろな考え方の一つの方向性を押し出すことができるのではないかと思います。でここになぜウサギがついているかというと、ウサギがついていると犬が速く走るという、それだけの理由でついております。深い意味はありません、でも私にとって重要です。でこれ で次が剥製、これ剥製の実際にこう鹿を捉えて立っているヒューマのイメージなんですけれども、ヒョウのイメージなんですけど、その剥製の中をレントゲンで撮ったものです。で皆さん一度は多分人生においてお考えになったことないですか、剥製の中身ってどうなってんだろうっていう、それに答えて、そういう中に入っているそのワイヤーもドローイングみたいなものをワイヤーをドローイングで強調したものです。でそういう意味で一つの造形を生み出しているということが言えます。でこれですね。でこれは永見さんちょっと最近非常に興味深いご意見をおっしゃっていたので、この2つを比べて永見さんどのようにお感じになってますか。本当にこの2組が、並べて配置したりですね、面白いなと思って見てたんですけども、猪俣さんの作品は、そうですね、僕たちとは違う欲望の形とか、納得の形、真っ当さの形っていうのを持っている青年がいて、そこが生み出すものが結果的に僕たちの家を見出してしまうっていうような方向性があると思うんですけど、こちらだと逆に、かなり人間、白線もそうですけど、人間が心的に美しくする形っていうのを、フックにして、取っかかりにして、その美をアンカーにして生み出せる可能性っていうのを逆に提示していて、そこは美の扱い方みたいなところがすごく対照的だなと思ったので、2つ同時に見ていく中で見えてくるものっていうのがあるだろうなというふうに感じました。でその人間と動物の継承の関係をいろいろな形でちょっとアプローチを変えて見てみたと思って見ていただければと思います。では次に次のお部屋に参りますね。じゃあメタバースはメタバースでつなげたいのでこっちから行きましょうか。こちらは具体的にその環境とかリアルなものに対する一つの提案です。でこれはちょっと図面とかが多いので後でゆっくり見ていただけたらと思うんですけど、このお話になっているなかなか素敵な方は先ほど坂本さんの時に申し上げた生体伝移の話をしましたね昨日。
その時の関わっているというとフィレンツェの大学の植物学の権威でいらっしゃるステファノ・マンクゾ先生です。でマンクゾ先生はもう3冊の本を出してらして NHK ブックスで簡単に買えますので、植物は未来を知っている、であるいは植物は知性を持っている、で3冊ぐらい出ております。でやっぱり長年フィレンツェ大学で研究されていて、でそこで本当に植物が自分のいかに知性を持ってこの世界を対していろんな働きかけをしているかをお話になってます。でこれは皆さん植物が光合成して酸素を出してくれていることはご存知だと思うんですけれども、それだけではなくて空気清浄ということに非常に植物は貢献しています。でマンクド先生がエアファクトリーというプロジェクトを建築家、そしてデザイナーで、そして映像作家、それらの人たちアーティストと一緒に始めました。それをピナットと言います、シンクタンクで。それでこれはフローレンスの非常に大きなもう廃棄された工場を大きな壁にしたものなんですけど、これぐらい広いところです。それをこれだけの装置で正常化しますという、非常にそういう画期的なことを考えられて、本当に部屋の中に、こういう形で植物があるだけで空気清浄を図られる。だからみっともない空気清浄機を電気代いっぱい使ってやる必要がないということです。でそれともう一つ大事なのは、そういう機能を絶えず意識しながら私たちが植物を取り込んで暮らすということだと思います。でこれはその仕組みを話されたものなので、ぜひ見ていただきたいと思うんですけれども、通常だったらこういう調査というのはどうしても企業さんが、エアコンの企業さんとかそういうところが入って資本主義的に再帰的化して加工してしまう傾向が多いんですけれども、それではなくて一つ一つマンクド先生はそのピナットと一緒にいろんな場所に合わせてある意味でアートにもなりうるように作っておられます。でこれがベニスビエンナーレの建築ビエンナーレのお店になったプロジェクトです。でこれが素敵なんですけれども、トーキングゴッドというテーマの作品で、私が行ったタイランドビエンナーレ、タイでビエンナーレをこの春に行いました。でその時にお呼びして、これは大学校内なんですね。で大学校内によく打ちすられたちょっとこういうとこありますよね、よく。でそこにこういう植物を植えられて、で一番向こうにこういうガラスのパビリオンを作られました。でガラスの柱が立っています。でそこにこの近くの500年生きているバニアントリーがあります。バニアントリー、巨大なバニアントリーをのセンサーをつけて、そのバニアントリー の生態電位、話す声ということをここに直結されました。でそういう意味で非常に美しいライト、バニアントリーの声だ、それを彼はトーキングゴッドと呼んでるんですけれども、それで、この後で先生のお話の後でこの実際にこれが点滅した様子をドキュメントで見ていただくことができると思います。ですので、自分は話す声とかわからないとおっしゃる方は、それはあると思いますけど、感じ取ることができる、でそこに木がいるということ、でそれが自分に話しているということ、それを意識するだけで随分私たちはいろんなことをもっぺん考え直したり感じ直したりすることができるんじゃないかと思います。で永見さん、これはいかがですか、こういうものはご自分が例えばお店を持たれたりするときに。そうですね、ぜひ実装していただきたいと思います。木の声を聞く、先ほどの坂本さんの作品を伝えたと思うんですけど、本当に興味深くて、翻訳ということだと思うんですけれど、僕がよく思うのは、ファッションでも今まで知性ではないと思っていたものとコミュニケーションを図ろうとしたときに、人間はその知性ではない可能性のあるものと、似た格好をして、話しかけることでその対話を可能にしてきたと思うんですよね。で僕らはたまたま今の限界を人間っていうとか、知性っていう枠でくくっているだけだと思っていて、でも本当にこの植物に、語りかけられるけど語りかけ返すときに僕らちゃんと植物の格好をしなきゃいけないなっていうのがあると思っていて、それは面白いですね、すごくファッションデザインとして素晴らしい、試されるなと。ぜひそういうの作ってください。私買います。はい、一応手とか足とか動くようにしてくださいね。はい、で次がですね、小野寛治さんという、ちょっとこれは身につまされる作品なんですけれども、皆さんこれを、しばらくじっと見ていただいて、で右側の下の数字を見てください。で
この高さが何かというと、津波の一番最高点の高さです。で、このスピードは津波が地上に寄っていく時のスピードです。で、南海トラフ地震が起こった時のデータが全部あって、それを彼はそれをもとにして実際の津波のスピード高さを割り出し、そして青森から鹿児島まで2万キロの旅をしてグローンで撮影しました。で、そういう意味でのこの非常に現実のシミュレーションだから、皆さん地上にいて津波が来る方ばかりの立場にいるとこれは分からないと思うんですけれども、津波の目から見るとこうやって地上に近寄っていっている。で、彼らは、彼らというか津波はある意味で物理現象ですね。地域の中のプレートが反動で弾き出されて、そこからの物理的なエネルギーが水を動かしているわけです。それが津波です。ですので、その物理的なエネルギーそのものの視点を与えることで私たちが何に向かって直面していたのか、で何がやってくるのかということを実態として理解するという必要があると思います。まずスピードを理解してください。みんなこれを超えるスピードで逃げたら逃げられますということも例えばありますよね。非常に具体的な話です。これは津波は別にあくまでも何でもなくって物理現象なんです。でも、その物理現象の身になるということも目になるということは非常に私たちの、ある意味でのこれからの生にとって重要なことではないかと、そういう意識を持つことも新しいエコロジーの視点というふうに考えています。で、それで、次はちょっとメタバースの世界に参りますので、スプツニコさんの作品に行きますね。それでこれについて非常に身につまされるという話をされていたので、一言どうぞ。はい、そうですね。入り口の方に作品があって、地図を、小さな模型でかたどって自分が通ってきた足跡を手でなぞるという作品があったと思うんですけども、はい、それに通じるものがあって、この自分の身体スケールとより大きな、大きな視点でのスケールと、そのグラデーションを常に意識しながら暮らすっていうことが、なかなか個人として生きているとできないんですけど、こういう作品を前にしながら、確認、再確認できるっていう部分は本当に貴重な作品体験だなというふうに思います。はい、言及していただいたのは、入り口入ってすぐ左のところにあるエレン・サーチコアさんの作品で、ご自分が現れた足跡を小さなジオラマにして手で作られたものがあります。それもぜひ見ていただけたらと思います。では次、スプツニコさん、本学のデザイン科の先生でらして、でスプツニコさんは先ほど申しましたスペケロテデザイン ので勉強された方でもあります。でこれはメタバースのプラットフォームで、これよく見ていただくと股間にちょっと血がついてますね。皆さん走っている人たちによく見てください。みんな男の子も女の子もみんなちょっとお尻のところに赤いのがついてます。でどうして男の子も女の子もなのかっていうと、これは生理の経血なんですけれども、女性だったら例えば、ちょっと多い日に運動した時にやっぱりそういうことは一回全然経験がない方もいらっしゃるかもしれませんけど、私自身はそういう経験があったりします。ですので、そういうこれでつけてるのがスプスさんがデビュー作で作られた生理を経験できるマシーンですね。で、男の人でも生理を経験することでこの道具をつけて、これは実際に装着できるものです。で、生理体験マシーンで、このマシーンというのをメタバースにもたらして、男性もこれをつけて、一緒に走るとどういうメタバースがあり得るだろうかということの一つの試みです。で、これをメタバースにあげたいと言って、審議委員会に提案したらダメと言われたそうです。で、なんでダメと言われたかというと、血はご法度と言われたそうです。で、メタバースの世界で血はありえないそうです。本当かいと思ったんですが、特に経血はダメみたいですけれども、じゃあスズさんがじゃあ青い血だったらいいんですかって言ったら、青かったらいいですって言われたんで、何だいと思いますけれども、で、そういうやり取りが、その何だいのやり取りがここにあります。皆さんこれを
QR コードを読み取っていただけたら、スプスさんとその審議委員会とのやり取りが全部英語ですけれどもやり取りになってます。でそれは非常に面白いので、スプスさんがなぜなぜなぜを連発するんですね。で最もな問いなんですけど、アーティストとしてはそれに対してじゃあって言って答えている相手も相手なんですけど、そういうのを見て取ることができると思います。だからメタバースというのは非常に新しい試みということができると思うんですけれども、そこにじゃあ例えば私たち汚れと呼ぶ例えばその本当に砕屑物とかこういうもの経験値とかそういうものが一切じゃ入ってこないのかと、それを持ってらっしゃる方はすごく CG の世界を扱っている方多いと思います。でスペクタクルでバーッと戦いの場所で血が出たりもしますけれども、そうなるとおよそ私たちにとってリアリティでないものですよね。だからある意味でのその意味汚れと呼ばれているものが排除されてしまっている、そういうメタバースというのが、どういうふうにして新しい意味でのメタバースに生まれ変わるのかということ、そういう審議委員会ということがあるということ、そういうことも皆さん今回知っていただけたらいいなと思います。で永見さん、ぜひこれはちょっとメタバースについてご意見いただけたらと思います。はい、僕もバーチャルの服は制作していますし、そういった、世界での、ファッション表現というのはすごく興味があって拝見してたんですけれども、なんか一つ思うのはメタバース多分、自分が多分体験したことないジェンダー感とかあるいは身長とか、目線とか、全然例えば鳥のアバターになって飛びたいとかいろいろな身体の拘束から外された自由っていうのがあるなっていうのは多分皆さんも共通意識としてあると思うんですけど、これを見て拝見して思ったのはそういう形状の自由っていうのがある一方で、股間に血が出てっちゃダメっていうのはすごくこう人間的な制限ですよね。倫理の部分では人間の枠を出られないのかもしれないっていうのはすごく印象的な内容で、まさに問いかけとして鋭い内容になっているなというふうに思いました。と思いっていいですか。どうぞ。はい、そうですね、この可能性みたいな話で、言うとなんですけども、多分今のところは、例えばイヤリングみたいなアクセサリーと同じように、自分がこう望んでつけたい時につけるっていうような仕様になってると思うんですね。でそれが例えばちょっと声色がダウナーだとか、あるいは月の満ち欠けみたいな、外的な、先の木の声みたいな話もあるかもしれないですけど、外的な要因センサリングによって、こういった状況が、自分の意図と違って生み出されてしまうという状況が生み出されると、少しその体験としての切実さっていうのが生まれてくるのかなと思いました。はい、ありがとうございます。永見さんはやっぱり着てみるっていうことをホログラフかなんかでバーチャルでやってらっしゃるんですよね、試着っていうのを。それをぜひ皆さんにちょっとお話しいただければと思うんですが、どうやって体験できますか。ああ、そういうことですね。それでまだちょっとご紹介できるレベルでは、まだ実験なんですか。はい。ですね。はい。これさっきこの上にこうモヤモヤのこう一つのこう球体みたいなのが出てたんですけど、あれは何かというと生理になるとすごく思考能力が鈍るっていうか、女の子分かると思うんですけど、ぼーっとしちゃったりとか頭痛しちゃったりとかしますよね。そのモヤモヤを表してます。はい、じゃあ次参ります。で次はメタバースなんですけれども、でこれは経験という3人組のアーティストが作った Feel My Metaverse という作品です。で私のメタバースを感じてくださいという、意味なんですけれども、これは3人組といってもまだ10代の半ばぐらいの本当に若い人たちです。で彼らは、面白いのは、一応ロンドンがベースなんですけれども、皆さんほとんどそのハーフなんですね。つまり日本人と花ちゃんというのは日本人とイギリス人のハーフですし、もう一つスーザンという女の子は本当に東欧の人、メキシコ人と東欧の人のハーフだったりします。その人たちがイギリスであって、で一緒に作り始めたと。でやっぱりこれを見ていただくと、ストーリーとしてはこの前にこうスクリーンがついてますね。これ面白いと思うんですけど、世界が、いろんな意味で環境の問題も含めて崩壊してしまった後、
残った人たちがどうやって自分で生き残るかっていう時に別の世界を作りましょうということでメタバースを作る、そのメタバースを作るプロセスで、まあ、ある意味でそのいわゆるそのアリババって会社がありますよね。それがアリペイって言っていわゆるお金を、まあ、資金を預かる、でそこに対して物を供給するってことを続けてるんですけれども、そこがアリペイに払ってライフユニットを手に入れます。そのライフユニットの中でどうやってこのメタバースの中にアクセスするか、その中でどういう身体を得られるのか、そういうことをライフユニットの中から供給されるんですね。その中で彼らが自分たち の, 一つの、まあ、世界を作っていくっていう、でその世界を作っていくためのこれは何でしょうか、世界を作っていくための、世界を作っていくための、まあ、一つのこういろいろ基本があって、でいろんなやっぱり自分たちが勉強したり考えたりクリエーションしたりすることによって知恵のトークンっていうのを獲得していかないとその世界には居続けられないんですね。まあ、そういういくつかのルールがあります。でそういったようなものがこの、まあ、英語でちょっといろいろセリフを語っていて、でそれがちょっと英語で分かる方はもちろんもういらないんですけれども、日本語に翻訳したものを全てスクリプトをここでQR コードで読んでいただくと理解していただけるようになってます。でも割とセリフみたいなのが多いんで、その意味というよりはむしろこの中でそれぞれ女の子たちが何を話しているのかっていうことを見て取っていただくことができると思います。ですので、まあ、メタバースなど本当にいろんな場面が出てきて、で結構リアルなに驚かれると思うんですけれども、これは全部自分 の, そのリアルな人間とかそういうものから具体的なグランド具体的なもの の, 3D スキャンニングから撮ってます。でまあ、この圧倒的なこのディティールと色彩の美しさに関して永見さんが非常に興味深い観察をされていたので、ぜひお話しください。そうですね、僕も仕事からその布のシミュレーションをして、服をバーチャルで作ったりはするんですけど、やはり方向性としてはそのアバターだったり着てる服自体にリアリティを持たせて、それそのものが生命感を持った、例えば写真と見まがうみたいなことを、まあ、一つのマイルストーンとして作ることが多いんですけど、KK さんの映像を見てると人物自体は、まあ、かなりこう道具調というかよそよそしい感じっていうのがあって、例えば服のシワなんかほとんど動かなかったりしますよね。でそのよそよそしさに反してカメラワークだったり照明の動きっていうのはすごく緻密に作られていて、そうですね、なんか人物ではなく、その環境自体がそのストーリーだったり、生命感を、ありありとこう立ち上げてくるっていう物作りの仕方はすごい参考になります。この非人間的なモンスターがすごいリアルに作ってありますよね。そういうことも含めて、その人間中心ではない周りの作られていくメタバースの方に力点が入っていて、独特の私はまあ流体的って呼んでるんですけど、リキディティな感覚っていうのがすごくあります。彼らはスピード、そのスロースピードとこのリキッドの感覚をすごい大事にしていて、でこれがすごいスピードで進んでいって、形をどんどん明確にしていく資本主義的なものと正反対のものを自分たちは作りたいということを言っています。まあ、いろんな意味でまだ20代なんで信じられない伸びしろがあるんですけれども、まあ、こういう作家がどんどん出てきているということを皆さんに知っていただきたいと思います。これも結構長くて40分ぐらいなので、メタバースに40分ぐらい浸っていただけたらと思います。はい、で次は町屋さんの作品なんですけど、これ体験していただくのが結構お時間かかるので、一応簡単に町屋さんがこの一応この一応 3D で見える立体地の眼鏡をかけていただいて、でここに座っていただいて、でこれをこう動かしていただくといろいろ自分の視点でこれが見えます。これは動物たちがご飯を食べている場面というのが 6種類ぐらい設定してあります。ですのでコロナで人間とご飯を食べられなくなった時に、ハチヤさんが動物ならご飯を食べてもいいだろうと思っていろいろ取りに行かれたらしいんですけれども、まあ、そういう時のすごく身近なその一つのこう状況をいかにシミュレーションするか、動物たちと近くいかに近くあるかみたいなことを想定されて作られた新しい仕組みです。でぜひ一回ローテクに見えますけれども非常に面白いのでぜひ体験してください。で長見さん、何か八谷さんの作品に関しては
そうですね、僕は椅子がたくさん置いてあるのがすごくいいなって言ってたんですよ。VR 体験の標高ヘッドマウントディスプレイをかぶって一人で体験するものだと思うんですけど、それって結局その、マシンを開発している企業だとか、プラットフォームを信じることでしか、相手とコミュニケーションが取れないんですよね。なんか、それは多分どれだけそのメタバースと言われるものが発展してもそうだと思うんですけど、この方法であれば、自分の身体を信用している限りは隣の人と同じものを見ているということが、約束されているというか、そういった体験というのは改めて VR を考え直してもいいのかなと。それはまさに八谷さんが意図されてたことで、オーバーヘッドマウンテンをつけて一人中で広報作をしてみるというよりは、これでみんなで見られるっていうことが非常に自分にとって重要なことであるというふうにおっしゃってました。だからそういう意味でテクノロジーは行きつ戻りつなんですけど、ではアーティストはどんな体験を誰とどんなふうに共有してほしいかということがかかっていると思います。皆さんもそういう意味では本当に今回いろいろなものをアーティストの心を見ていただけたと思いますけれども、ぜひとも本当にいろいろ自分たちが考えたり工夫したりすることをきっかけにこの展覧会になってくれたらいいと思います。で、あともう一つ会場がありまして、入り口に地図が置いてありますので、フィフスフロアというところで3人の特に毛利優子さん の果物を使った素晴らしい作品も展示してありますので、ぜひお立ち寄りいただけたらと思います。歩いてちょっと10分ほどのエクササイズなんですが、坂を下りますので、ぜひ見ていただけたらと思います。やっぱりこれはある意味で手作り感満載でやってる展覧会なので、いろいろ SNS がしていただいて皆さんに告知していただければと思います。で、このツアーは毎週末土曜日か日曜日で、あるいは日曜日だけいろんなこういうゲストを、違うジャンルのゲストをお呼びして行います。で、来週日曜日も行いますので、その告知もまた見ていただけたらと思います。どうも皆さんありがとうございました。永見さんありがとうございました。拍手でお送りください。ありがとうございました。はい。あと忘れましたけど、この本の関係者、執筆者のところで関係してくださった先生たち、後期レーターの先生たちで一緒に書いた新しいエコロジーとアートという本が異文社から出ておりますので、学術出版ですが、ご関心のある方はぜひご覧ください。ショップに売っております。